プレッシャーをかけて機会は取らない、失敗しても続けろという見事に答えてくれたと思ってますけど、ドロドロした男同士の関係とか大河ドラマというのは描かないんで、まあテーマは信長明智光秀の本能寺を中心とした、本能寺の変な乱だなこれ、中心とした物語なんですけども、よくまあ NHK なんかで描く大河ドラマというのはすごいかっこいい役者を使って、まあ歴史的には実に綺麗事を並べたような戦国の物語を描くんですが、やっぱりそういうところで触れないのは信長とか、まあ小姓という森蘭丸というのは有名ですよ、そういう人たちとか前田利家と信長の関係とか、まあそういう男同士のホモセクシャルの関係というのを絶対に日本のそういう大河ドラマというのは描かないんで、もっと戦国時代というのは男子気というのは男同士その人に命を懸けるというような意味での男子気であって、当然信長なんか子供を22人も作ってるわけだから、まあ両党といえば両党だけど、ちょっと性的な関係が違うというのをほとんど日本の、テレビやなんかは描かないんで、もっと戦国時代というのはドロドロした男同士の関係とか裏切りとか、まあ、いろんなことが同時に起こってああいうふうな事件になったっていうのを、まあ30年前に台本を書いたんですけど、それがたまには時代劇を撮ろうということで撮ってみた結果なんですが、まあまあ試写会の段階ではかなり好評で非常に喜んでます。首の中の加勢亮の演出、まあ、演技についてお聞きしたいんですけれども、それは本当に信長の本当にもう狂っているような演技ということで、どのようにその時監督として指示をされたのでしょうか。加勢君は俺の映画出てくる時は、あの人のイメージというのはすごい純朴というか優しい青年という気のいい青年というイメージなんですが、アウトレイジで凶悪なインテリヤクザをやらしたり、今度の場合は加勢君には冒険をしてもらって、まあ信長という狂気だと思うんですけども、それをやってもらうについては、まず岐阜の岐阜弁という、実際はどういう喋りだか音声は残ってるはずはないんだけれども、まあ言語学者の人にいろいろ聞いて、こんな言葉を喋ったんではないかという、まずセリフの言い方と、まず完全に頭の中にセリフを入れてもらうのと、あと100メートルの競争のように突っ走ってくれという、2回は取らないというような感じで、全部ほとんどの場合ワンテイクで終わらすというようなプレッシャーをかけて、失敗しても続けろというようにして、とにかくアスリートのような芝居をさせたんですけど、見事に答えてくれたと思ってますけど。